皆さんこんにちは、エペボーチャンネルです。いつもエペボーへの投稿、エペボーチャンネルのご視聴誠にありがとうございます。さて今回もね、マイニューギアしたぞの第3回目ということでね、強力コーポレーションのねミニミニボードの方にね、実際に入れてみてですね、ぴったりいくだろうということで、今回配線、EBS のフラットパッチケーブル、長さごとにね、綺麗に並べてですね、ここからチョイスして配線していきたいと思います。で今回の肝、1がですね、ボスのワイヤレス WL60 でですねケーブルフリーにしたということですね、毎回ねインプットがないというのがなんかちょっと戸惑いますけれどもね、アウトプットからまず SD1 に行きます。その後でですね、今回マイニューギアしたユニバーサルオーディオのドリーム65リバーブアンプですね、こちらにつながっていきですね、その後でですね、コーラスアリオンのコーラスに入って、そして最後にですね、国産のトライアルの B1、クリーンブースターですね、バッファー兼、クリーンブースターの方に通って、アンプに行くということでですね、今回ちょっと 4CM をあまり想定しないで、まず配線が、きちっとできるかどうか、蓋が閉まるかということでですね、組み込んだ後でですね、蓋を取り付けてみたところ閉まらないと本当にギリギリ閉まらないということでですね、あともう一個組んでて気づいたんですけど、これもしかしてパワーサプライも大丈夫かな、この向きでっていうことでですね、5台分きちんと取れるかなというちょっと心配が出てまいりましたので、次回どうなるか、楽しみにお待ちいただきたいと思います。音出しはまだか。ありがとうございました。